リンリン、ハローパン、ラレール、リニバルレルのリンドです。はい、本日は注意喚起の動画になります。その本編に入る前にまず皆様にお願いです。こちらのチャンネル登録、そして高評価、そして Twitter、Instagram、TikTok、各種 SNS やってますので、よかったらそちらのフォローお願いいたします。で、まあ、タイトルにもあります通り、私のうちの子を見て、ペットのお迎えを検討するときにはお気をつけくださいという注意喚起なんですけれども、まあ、どういうことかっていうのをこれから本編をね、お話ししていきます。で、まあ、何かと言いますと、まあ、最近、うちの子のね、動画を見て、お迎えしてみたいな、だとか、飼育の仕方を知りたいですっていう方だとか、っていうのを、Twitter と、あとは、最近 TikTok でもね、ちょこっと、メッセージのやり取りをさせていただいたりだとか、まあ、インスタグラムも来てますし、まあ、YouTube のコメント欄っていうところ、あとは Facebook でね、繋がってる方からも相談出ることっていうのがちょこちょこ増えてきてまして、で、その時に、まあ、普通にね、飼育の仕方こんな感じよとか、こういうことすると大丈夫だと思いますっていうお話とかさせていただくんですけれども、そういう相談を受けていくうちに、一個、こう、ふとした気づきがありまして、まあ、何か問題が起きたわけでもないんですけども、うちの子を見て例えばお迎えしようってなった場合、ちょっと実際にお迎えした時にギャップが生まれる可能性があるなって思ったんですよ。で、どういうギャップかっていうと、うちの子ってどっちかっていうと人慣れしてるんですよ。ここにいるセイゴシシバナヘビのサナちゃんの話で言うと、全然余裕でね、触れたり普通にこうやって出してね、おいで、おいで、ってやると、全然ね、嫌がらずに、このシェルターからね、取り出すこととかできちゃうんですよ。で、まあ、普通にね、手の上にハンドリングさせたりっていうことができるタイプの子なんですけれども、で、まあ、おとなしいので、ね、ケージの上にちょんと置いておいて、はい、おいで、っていう感じでね、したりもできるんですけれども、皆が皆この子のように触れるかって言われると、そうではないんですよ。で、まあ、お迎えした当初からこの子はこんな感じだったので、全然余裕でハンドリングするし、で、威嚇されたこととかもないし、噛みつかれたりっていうことも、間違って噛みつかれるっていうこともないんですよ。まあ、一回マウスと間違って指にこう、噛みつこう、あ、違う、みたいなのはありましたけど、結局噛みつかれなかったんですね。多分指にネズミの匂いがついてて、マウスの。で、そのマウスの匂いを嗅いで、一瞬餌と勘違いして、でも違うぞってなってやめた感じだったんですけど、そういうなんか間違ってぐらいなのしかなくて、そもそも噛みついたりとか飛びついてきたりっていうことはないんですけれども、このセイゴシシバナヘビに関してだけで言っても、獰猛な子というか、まあ、怒りっぽい子って言った方がいいのかな。もういるはいます。ちょっと神経質で警戒心強めな子とかもいたりします。この子に関してはもう警戒心がないです。誰が触ってもこの状態です、正直。この触り方もね、あんまりいい持ち方じゃないかもしれないんですけれども、こういうことをしたり、こういう風にね、手に乗せたりっていうのをしても、本当に警戒心とか、なんか全くなくて、で、これうちのお父ちゃんが触ろうと、友達が触ろうと、こんな感じです。もう誰が触ろうとこうなんで、逆に嫉妬しますね。お前誰にでもいい、それ OK なんだ、みたいな気持ちにはなるんですけれども、それぐらい、ただ単にもうこの子が人慣れしてる警戒心が少ないっていう感じなんですけど、まあ、参考の例としてちょっとお話、他の方の名前出させていただくと、真夜中のビバリウムさんっていう爬虫類系の YouTuber さんがいらっしゃるんですけれども、私すごくチャンネル見させていただいて、この人すごいなって思ってる方なんですけど、そこにいる、セイブシシバナヘビで、ラベンダーアルビノの子がいる。ラベンダーアルビノっていう、まあ、紫色のタイプの子がいるんですけれども、その子はですね、かなり怒りっぽいんですよ。で、みたいな感じで威嚇の声も出しますし、飛びついても来ます。ヘビ特有の、なんていうのかね、こう、うねうねうねってなった状態から、こう、バネでビヨンみたいな感じで、見たことあると思うな、こう、みたいな感じでね、噛みついてくる動きを普通にします。で、
あの飼い主の問題ということとかでは全然ないと思うんですよ。あのはっきり言うと真夜中のビバリウムさんに関しては私以上に知識もあるし、私以上に多分飼育経験もあるし、まあかなりいろんなねヘビを飼育されている爬虫類系のね YouTuber さんなんですけれども、あのもう本当にただ単にその子がっていう個体の話ですね。うちの子は人慣れしてて、その何て言うんですかね、真夜中のビバリウムさん家にいるラベンダーアルビノの子は警戒心の強めな子っていうところで、飼育の仕方がどうのとかそういうのではなく、もう本当に個々の性格っていうのでね、あの怒りっぽい子がいたりとかおとなしい子がいたりっていう感じです。まあ分かっていただける方も多いとは思うんですけれども、たまにやっぱりみんながこんな感じの子なんでしょって思ってしまう方もいるので、今回まあ注意喚起というのが取らせていただいていた状態なんですけれども、そういう風に違いが出てくるので、なんていうのかね、実際お迎えしてみたけどギャップだがあったとかっていうのが生まれてしまうとなぁと思ったので、今回ねこの注意喚起動画をさせていただいてるんですけど、うちの子どの子もなんですけども、私が言うとちょっとなんかあれなんですけど、まあ、私もっていうところなんですけど、基本的にうちの子全員アホなんですよ。私も含めて、自分も含めてちょっとアホの子なんですけど、なんだろうな、どっか抜けてるんですよ。この子もなんか警戒心ないし、なんか抜けてるし、たまーに変な隙間に入りって抜けれないみたいな状態になってて、ドジっ子な部分とかもあったりとか、あのそれこそセイバシシバナヘビだけじゃなくてね、サバンナモニターのシェフィーっていう子もいますけど、シェフィーに関しても、あの一回入ったら多分そのもう出れないよっていうところには顔突っ込んで出れなくなって動けないっすみたいな部屋散歩してることもありますし、あのそれはね全員そう、あの飛ぶのがちょっと下手くそなねコウモリちゃんがいたりとか、上の方になんですけどね、あのあそこにいるんですけど、ちょっと反射して見えないね、あのエジプサンムセとコウモリいるんですけども、あのそのコウモリちゃんのね、あのマナちゃんもちょっとアホの子だったりとか、あの袋のモンガもね6匹いますけども、6匹それぞれあのどっかちょっと抜けてたりっていうアホの子だったりはするんですね。でまあそういう性格とかもあるので、一概になんだろうな、可愛い、おとなしい、飼いやすそうみたいな感じで思っちゃうと大変だなって思っちゃって、で私がねなんか何不自由なく普通にこの子たちと暮らしてるので、あ飼いやすいのかなって思われることもね結構あるんですけども、あの本当に個々に性格があるんで、ちょっとうちの子を見てお迎えっていうのだけは本当に気をつけていただきたいなっていうところだったんですよ。あの、まあ、慣れちゃいると思います。ただ日々私が触るようにしてるので、この子たちってまあ、毎日ケージのお掃除とか、あとはちょっとこう様子を確認するっていう時間を取ってて、1匹最低でも5分ぐらいは取って、1匹でも1ケージですかね、1ケージ5分ぐらいは取ってて、あのまあ複数名でね暮らしてるケージもあるので、あのどのケージも5分ぐらいは、そこそ朝起きたタイミングで毎回、まあ、あいつらはごめん慣れてないわ、あそこにいるコケリウムってね、ワインセラーがねあそこにあるんだけど、あれねワインセラーね、あのワインセラーの中のコケリウムの中に、サンショウウオとイモリがいるんだけど、あの子は人慣れはしてないわ。あまあ触っても逃げ出したりとか、なんか走り出したりとかはないけど、そもそもなんか性格がおっとりしてるしっていうところでそれはないんだけど、人慣れはしてないかな。でもあそこのケージも朝起きて、まああの霧吹き吹いたりっていうところで、ここにねレオパード月光のロペとルフっていう子がいるんだけど、ロペとルフも基本的に朝もしくは夜かな、どっちかの時間で水の補給をするんだよね。あの水がちょっと少なくなってたりとか、水新しく変えたりっていうところねをして、プラスウェットシェルターっていうね、あのなんだろう、湿度を保つためのシェルターの上に水を入れるところがあるんだけど、そのシェルターの上の部分に水を入れるっていうこともしたりだとかっていうので、様子をねそれで5分ぐらい、まあ、5分もかかってないかもしれないね、もしかしたらね、ちゃっちゃってで、シェルターから一回出して2人とも元気かなって見て、でそのまま返してっていうことをね必ず1日1回はしてるかな。で下にねサバンナモニターのシェフィーっていうのもいるんだけど、サバンナモニターのシェフィーに関しても、まあ、水の状態の確認をしたり、あとは毎日ね、今ここにあるけどバスキングのライト朝つけるっていうタイミングがあって、バスキングのライトつける前に一回寝床のところ奥にね、あの床置きのねパネルヒーターがあるんだけど、そのパネルヒーターのところで寝てるシェフィーさんをこうやって見て、
あ、元気そうだね、頭ちょんちょんちょんって撫でたりだとかっていうコミュニケーションをしたりっていうことをね、大体してます。で、フクロモモンガとコウモリちゃんに関しては基本毎日、あ、この子もね、あの基本的に1日1回様子を見るっていう形です。だからもう様子を見るというよりは私がここに寝てるんですけど、寝ながらここにね、頭があってこうやってちょっとチュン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 ってやったり触ったりしたり、あとは水がね足りなくなったら交換したりっていうので毎日ほんま5分ぐらいね、寝る前にこの子を見てることが多いですかね。で、コウモリとフクロモモンガに関しても基本的には餌がなくなってないかっていう確認と水がなくなってないかっていう確認を毎日するので、で、水が汚れてたりしたら取り替えますし、あとは1日1回この子たちとのコミュニケーションとして1個だけマシュマロをねあげるんですよ。あのこの子たちマシュマロを食べるんですが、フクロモモンガはあのマシュマロ1個だけあげて、で、みんなとねコミュニケーションを取りながら元気って言いながらね、私の言葉なんて多分通じてないんですけど、元気って言いながら触ったり、あとはなんか喧嘩してないかとか、あとは怪我してないかっていう確認っていうのは1日1回はしますね。で、フクロモモンガちゃんに関しては多分1ケージに関して10分から15分ぐらいは前にいることが多いですかね。で、あの子供が生まれてるところもあるので子供の様子確認させてもらったり、あとは親がね大丈夫かなっていうのを確認したり、あと乾燥してきた時期なので、あの乾燥してあのうちちょっと耳が欠損してしまってる子っていうのもいて、あの乾燥に弱かったりはするんですよ。で、なんだろうな、加湿してもどうしても起きてしまう、そういう不良な事故というよりはね、そういうこともあるんですけれども、そういうなんか耳の部分の確認とか、あとは湿度の関係とか温度大丈夫かなとかっていうのはね、皆さん1日1回は必ずするので、そこでね様子確認して、で、エジプシャンルセットコウモリってね、上にコウモリちゃんがそこにねいるんですけれども、コウモリちゃんに関してはもう1日1回は餌の入れ替えがあるので、あのそのタイミングで、ね、必ずあの要素を確認するっていう形をとっていて、あの何て言うんだったら、日々そういう積み重ねをしていくことによってみんな人慣れをね少ししていくことで、あの未だに全然普通にフクロモモンガとかはあの性格的に臆病な子もね中にいるので、やっぱり威嚇する子っていうのはいるんですよ。で、そういう子たちもちょっとずつ威嚇が減ってきたりはしますけども、なんていうのかな、そういうのは必ず起きるので、あの別に全員が全員慣れているっていうことではなくっていうところではあるかなと私は思っている。まあ慣れてはいるんだろうけど、全然泣きますよっていうご案内というかご報告になりますかね。全然ジコジコ言いますよ。あのこのものを飼ってる人だったらわかるかもしれないですけど、多少の威嚇音っていうのはあの性格的に臆病な子はやっぱり威嚇ジコジコしちゃいますから、しない子もまあ中にはいるからですよね。でもその子その子で性格っていうのはあるので、本当なんかお迎えしてからのギャップっていうのはね絶対生まれると思うんですけれども、本当その子を見て、あ、この子はこういう子なのかなっていうのをあの思いながら生活をねしてあげてほしいのと、お迎えする前から触らせてもらったりとか、ショップでお迎えするときに実際見せてもらって、もうそのタイミングで結構どう猛すぎて、なんかもしかしたら私には手に負えないっていう子ももしかしたらいると思うんですよ。そういう場合はお迎えをちょっと保留するっていう方がいいかもしれないです。ちょっとあの威嚇とか怖いなと思ってまで迎えない方が私はいいと思います。なのでお迎えするタイミングでなんかすごい可愛いだとかっていうので、まあただ本当ね、もうその威嚇とかもそういう慣れる慣れないとかじゃなくて、もう色が好きなんだ、この動物が好きなんだ、飼いたいんだって言うんだったら全然飼っていただいていいと思うんですよ。あの飼育放棄さえしなければね、もうその色がいい、その見た目がいいっていうのでね、お迎えしたいっていうんだったら、もうどう思うだろうが何だろうが迎えちゃっていいと思うんですけども、なんていうのかな、飼育の放棄とかさえ起きなければ、あと動物虐待じゃないですけどね、そういう風にそういうことさえ起きなければ全然迎えちゃっていいと思うんですけれども、あの逆にこういう風にね、あの色とかそういうのではなくて可愛らしい手の上で乗っかってくれているっていう性格の子が欲しいってなった場合でいけば、あのやっぱりいろんなお店を見てその中でも慣れた子っていうのをお迎えする方がいいと思います。あとは事前にいっぱい調べて慣れさせるにはどういうことをしたらいいのかとか、
こういうことをしていくと慣れていくんだっていうところとかを勉強しておくっていうのも大事かもしれないですね。で、だんだんゆっくり慣れていくもんなので、動物って最初からおかしい子もごめんなさいいますうちのこいつはおかしいです。迎えたタイミングからこれだったから、中には今それぐらいおとなしい。ただそれは本当一握りって感じですね。なので基本的にはちょっとずつ慣れていくっていうのをね、肝に銘じてゆっくりと慣れていってもらいながら歩み寄っていく。で、動物の方からもこっちに歩み寄ってもらうようにして、こちらもそちらに、その動物ちゃんに合わせてね、歩み寄るっていう、お互いがお互いにっていう行動をしてあげる。なんだろうな、どうしても譲れない部分って人間の生活上あるじゃないですか。例えばその辺にポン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 散歩させるのはちょっとこの家では危ないなっていうのであれば、その散歩はちょっと我慢してもらう、動物側に。その代わり違う方法で遊んでもらう場所をじゃあ作ってあげるねっていう譲渡の仕方をしたりっていうので、お互いをこうなんか噛み合わせていくみたいな形で、相談って言ってもこの子たち喋んないであれなんですけれども、ここは譲れないからその代わりこういうことさせてあげるよっていうギブアンドテイクをしてあげるといいんじゃないかなと思います。なので本当に歩み寄りながら生活をしていくと、おのずと動物側がね、慣れて譲渡してくれます、私たちの方に。で、その中でも性格っていうのは最終的に残る部分だと思います。その子の個性っていう部分、例えばちょっと威嚇しやすい子、あとはちょっと暴れがちな子っていう、なんだろうな、そこは治ってほしかったのになっていう部分が性格として残っちゃう場合はあります。うちの子も残ってる子いるんで、全然そういう性格、ただ私はその性格も可愛いのでそのままでいいや君たちっていう感じでね、生活しております。あとはなんだろうな、必要以上に構いすぎて嫌なことをしなければ、基本的には人にだんだん慣れていてくれます。それこそトカゲちゃんとかもそうなんですけど、トカゲとか、ヒョウモントカゲモドキも、トカゲちゃんですね、あとヘビちゃんも、爬虫類とかなんですけども、爬虫類はね、概念的に懐くっていうのは私ないと思ってます。懐くというよりは慣れるですね。ただ人には慣れてくれます。なので人間を見ても、最初攻撃的だったのがだんだんなんか緩やかになっていく子っていうのはいます。変わんない子もいますけどね、変わんない子も見たことあるので何とも言えないですけど、だんだん慣れていってくれるとは思います。なのでちょっと触る機会を持ったりとか、あとは実際にこう目の前に自分の存在を知ってもらうっていうのをしてあげると、だんだん人間っていうものがいる、人間っていうかでけえもん、あっちからしたら人間ってわかんないんで、なんかでけえのはこの家で生活してんだ、オッケーっていう風な感じになってくると思います。するとちょっとだけ警戒心とかがなくなっていく子もいます。ただそれがなくならずに、全然見てるところでは飯食ってくんないんだけどみたいな子もいます。それはね、もう時の運、慣れていってくれることを慣れていかない子っていうのはもう運次第っていうのと、あとは変わるっていうのはなかなかないからね、本当多分時の運だと思います。なので慣れてほしいなと思うのであれば、本当に慣れそうな個体を最初から見つけていただくっていう方がいいと思います。なかなか難しいんですけどね、珍しい動物ちゃんでいけばより一層見つからないので、でもちょっと根気強く探していく。であとは慣れないかもしれない子をお迎えするときはもう根気強く、例えば珍しい動物ね、それこそうちで言うと上にいる先ほどもご紹介したエジプシャンルーセットコウモリとかね、あまりこうペットショップで出回らない珍しい子っていうのであれば、迎えてからゆっくり慣れていってもらったりっていうところをしていかないとだと思います。あとはフクロモモンガで言うとちょっとレアなカラーノーマルの子じゃなくて、リューシスティックっていう白いタイプの子とか、プラチナって呼ばれる、ちょっと白目の子とか、あとはクリミノっていうタイプの子とか、そういう、なんていうのかな、珍しいお色の子を迎えたいよっていうのであれば、それはそれでまた違うでしょうし、で、その迎えた時に全然人慣れしてないっていうんだったら、
それはまあ仕方ない部分なので、でもどうしてもその色がいいって言うんだったらもうそれで迎えるしかなかったりってするだろうし、うん、なのでそこはね、どっちにこう比重を置くか、その色の子がいいんだっていうので性格は一回度外視にしてしまうのか、それともいや性格が可愛らしい、全然色が普通の子でもいいのっていうのでノーマルの子をお迎えするのかとか、そこはねもう本当その人その人お迎えする方の心によるので、それはもう私たちが何か言えることではないので、うん、そういう感じでねお迎えしていただけるといいんじゃないかなと思います。まあ、私はねセブシシバのヘビに関してはお色はまあラベンダーの子好きだなって思ったんですけど、普通の色の子をねお迎えしたっていう形にもなってますし、まあ、サバンナモニターとかもね可愛い子がいいなとかよりは、まあ、サバンナモニターをお迎えしてみたいなみたいな感じでお迎えしてたりするので、本当に色でとかじゃなくお迎えするっていう形でいいと思います。本当なんかいや自分のやりたいやり方でいけば問題ないと思います。ただ本当飼育の放棄っていうのだけは気をつけていただきたいので、なんかうちの子かわいいおとなしいっていうだけでお迎えするのだけはちょっと気をつけてほしいなっていうのが今回の動画の主題でございました。ちょっと長々とねお話しさせていただいたんですけれども、まあ、そういう感じの思いがありまして本日の動画となっておりました。はい、まあね飼育に関するご相談だったりとか困ったことっていうのは私が持っている限りの知識、知っている限りのことっていうのは皆様にねご提供してお話ししていこうかなと思いますので、気になることあったらぜひ聞いてみてください。全然一番返答早いな多分 Twitter の DM かな。はい、うん、YouTube のコメント欄だとなかなか文章打ちにくかったりとかレスポンスがなかなか難しかったりするので、レスポンス一番しやすくてクローズド、ちょっとなんだろう、周りにね見えない状態でお話ししやすいっていうのは多分一番 Twitter かなとは思いますので、まあ、Twitter のね DM からなんか送っていただいたり、あとはインスタの DM でもいいです。そういう感じでね相談いただければ相談には乗りますので、私の持っている限りの知識の中でねお話しさせていただきますので、ぜひともよろしくお願いいたします。そしてねまたこれからもねうちの子の動画っていうのはたくさん上がっていくと思うので、よかったらねそちらの動画はそちらの動画としてかわいいなとかっていう形で楽しんでいただければなと思います。はい、本日はそんな感じになります。もしよろしければこちらのチャンネル登録、そして高評価、そして Twitter、Instagram、TikTok、各種 SNS やってますので、よかったらフォローお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いいたしましょう。以上、ミントでした。バイバーイ。最後までご視聴ありがとうございます。チャンネル登録はこちらから、 Twitter のフォローは概要欄から、その他のおすすめ動画はこちらからよろしくお願いいたします。ということで以上リントでした。バイバーイ。